そのボカロ P だけ使う効果音を君は知っているだろうか。1つ目はこの効果音を使用しているのはデコニーナさんです。こういう感じで問題を出していきます。果たして効果音と言えるものだろうか。まあいっか。2つ目はこの効果音を使用しているのは原口サスケさんです。3つ目の効果音はこちら。この効果音を使用しているのはマレツさんです。4つ目の効果音はこちら。この効果音を使用しているのはスリーさんです。この動画が伸びたら第2弾を作成しようと考えています。ボカロに関する動画を頑張って作成しているのでチャンネル登録してくれると嬉しいです。